の学校の名前は ZP スクールポラパチムです。私の学校の名前は ZP スクールポラパチムです。私の名前は ZP スクールポラパチムです。今日は独立記念日を祝います。今日は独立記念日を祝います。今日は独立記念日を祝います。1947年8月15日、インドは自由な国となった。私たちは自由なインドに住んでるんだ。学校に行って遊び、大きな夢を見ることができる。しかし我々は義務も忘れてはならない。私の国を尊重しましょう。हां खुशी शिवसेना独立記念日。私はインドが大好きです。私はインドが大好きです。ありがとう。ありがとう。ありがとう。